こんなでかい城、焦って攻めても落ちやせん。対の城を作り、北条の心を攻める。これが上策か。うん、三成、築城のことはお前に任せるで。まずは場所だが、あの山を使うか。南西砦から北条を連れて神戸を出るぞ。築城にかかれ。狙いは秀吉よ、続け。何やら石垣山が騒がしいですね。いざ尋常に勝負。敵のバレがまずい。敵を近づけるな。築城の名手、あの日を連れてきました。よし、あの日を石垣山へ導くんじゃ。敵将討ち取ったり。まさに戦場の花じゃな。敵将討ち取ったり。やるではないか。あの衆、石垣積みの名手で安土築城にも関わった。彼らの技術がなら次の城の築城はならぬ。愛が戦う力をくれるのだ。いざ尋常に勝負。おお、地獄でほどけじゃな。敵将討ち取ったり。よし、その調子だ。愛が戦う力をくれるのだ。雪村、義のため共に戦い抜こう。大声で恥ずかしい奴らめ。出してまいる。屋上を急げ。敵将討ち取ったり。お見事でございます。
愛が戦う力をくれるのだ。敵将討ち取ったり。その部まさに戦場の花じゃな。完成だ。木を切り払い北条に見せつけよ。なんじゃ、いつの間に城ができたのじゃ。これが天下人の力。我らが叶う相手ではない。小田原城を攻めよ。木材の余りで天帝舎を作らせておきましたぞ。我らが城に入れば状況も長くは生かしておくわ。神様の心をつかむため何としても助け出すんじゃ。臨氷当社開示の列再戦。敵将討ち取ったり。よし、その調子だ。いざ尋常に勝負。ございます。
義と愛が戦う力をくれるのだ。戦う力をくれるのだ。どうやらこの扉はからくりで開くようです。この扉のからくりは2階にあるようですね。クリが動くようです。愛が戦う力をくれるのだ。変わりの地図。
モシの首を取るのみよ。正義は勝つ、ウニは栄えないのだ。